でコメント欄であまりにもくしゃみした後に助かる助かるってすごいリスナーさんが多分言ってくれるから、だからこの前なんか美獣がタクシー乗ってる時に運転手さんがくしゃみしたらしいんだけど、それに対して助かるって反射で言っちゃったんだってそれ別になんかブレスユーみたいなノリじゃないからねみたいな